ミューズがニューアルバムを11月にリリースすることを発表した。2015年のドローンズ以来の新作となり、合わせてアルバムに収録。予定の新曲、サムシングヒューマンのミリボルトも公開されている。3作目のアブソルーションと4作目のブラックホールズ&レバレーションズを手掛けたプロデューサーのリッチ・コスティと久々のタッグを組んだサムシングヒューマン。エレクトロポップ的な高揚感が特徴で、歌詞においてはリセットボタンを押して人間としての感情を取り戻す必要性を訴えている。楽曲について、フロントマンのマット・ベラミーは以下のように語った。ツアーで全世界を巡る人生は、自身の内なるビーストを引き出すことがあるんだ。この楽曲とビデオは、人間的なところに回帰していくことを願いながら、そのビーストを手なずけることについて表現しているんだ。しかし、ティーンウルフっていうのはクールだね。また、先に発表されていたシングル、Dig Down, Sort Contagion に続いてランス・ドレークがディレクションを担当したこのビデオについて、ドレークは次のようにコメントしている。サムシング・ヒューマンで目指したのは、Dig Down, Sort Contagion で始まった旅路を続けることだったんだ。バーチャルワールドへとさらに足を踏み入れ、マット、ロム、クリスの人生における探求を共に追うのだけど、の世界ではビデオテープを返却することくらいのシンプルな出来事が、壮大なジャーニーになったりするんだよ。リリース情報、ミューズ、サムシングヒューマン、発売日、2018年7月19日、木曜日、はい。新中本記事は、ローリングストーンジャパンから提供を受けております。著作権は提供各社に帰属します。本記事は掲載時点の情報であり、最新のものとは異なる場合があります。